彼女はいつだって私に対して優しい、想像し、戦争とは全く無縁、冤罪のような私は気持ちになっている。裏にある一つの電話ボックスで私は毎晩10円をですね20枚ぐらい貯めて電話をしておりました。
るっと回って